い、どうもピヨキングです。今日もですねトロールコースやっていきますか。で今日のトロールコースなんですけど、投稿した日付を見て2020年7月6日、まあ約ちょうど1年前かな。まあ言いたいことはね、そういうことじゃなくって7月6日僕の誕生日なんですよね。いや運命だね、これは絶対運命だよ。このトロールコースはハッピートロールって書いてるもん。しかもなんか祝われてる、祝われてる噛みまくり、なんかね祝われてる気分って言いたかったんだよね。さてここはなんかもう引っかかった気分だぞ、もう引っかかった気分だぞ。これは抜けれないから、どうかして抜けれないか無理じゃあすぐ右行こう。すぐ右行ってこの落ちるリフト、なるほど、いやいいよこういうコース。僕このリフト乗り継ぎ、いや僕こういうねリフト乗り継ぎ系結構得意だからね。来た、いや引っかからな、もう引っかかってんじゃねえかー。じゃあここは何もしない、何もしないでツタに登っておこう。でうわどっちだろう、うわどっちっていうかこれ右行けないね、絶対に行けないんで、このまんま左のツタに渡って、あ入れんねこれ、上に行けないんだよね。だから右にジャンプしよっか、はい、でこのまんま土管に入る、あ土管じゃないドアね。さてここはオンオフをするしかないと思うんですが、オンオフですぐ右に渡る、来た、いやそんじゃここはオンオフをして左の方で待っておこう、ここで待っておきます。で金魚がじゃあオンオフをしてすぐ右に行こうか、すぐ右に行ってオッケー抜けた、でそのまんま右に行こう、走ってって、いやちょっとあの金魚邪魔くさいね、なんでいきなり変わるからね、タイミング見てジャンプ、オッケー、でそしてこっちかな、右の土管でいいのかな、いやこっちしかないからね、この土管入っていきます。あチェックポイント取れるね、うわー待って金魚降ってきすぎ、危ねー結構金魚が降ってくるねこのコースは。まあ中間ポイント取れたしね、こっからねまあ気持ちの余裕はね持てるってもんでしょう。でこのまんま上下、いやこの音符ブロック怪しいね、音符ブロックヒップブロックします、ブブー言われました。じゃあここは音符ブロックに乗らんで、こっからジャンプして左上に行こう、はいオッケーでジャンプ、うわなんか出てきそうだよねあの土管、大丈夫、でこのまま右に行く、あれいやピンポン言われてるけどこれ間違いじゃないの、いや多分こっちじゃないね、見て気づいた、ここ左上あるね、ほらこっから行けるみたいな、そんな感じでしょ、ここ鉄球が出てくる、やっぱりオッケー、でこのまま雲に乗っていこう、はいで左かな、いや雲消えるの早くない、雲消えるの早くないですか今の。それじゃあここ雲消えるのめっちゃ早いからすぐ行こう、はいオッケー、あれ今度消えんね、ここ何があるんだろう、やっぱ何もないね、じゃあ次のドア行きよう、ここはいや待って、いやそんなの無理だって、じゃあここは左、左に避けます、来た完璧、でこのまま右行って上、ここジャンプ専用にしようか、ジャンプしたらなんかね隠しブロックありそうなんだよな、キノコとかなかったやんか。なんか今右にヒント書いてるんですけど、あそこにあるんだよねきっと、赤いブロックの左下か、なんでここ雲取って、あここか、この赤いブロックか、そんでキノコ取ってジャンプ、いやこれでいけるね、いやーこれは難しい、誕生日ちょっとさっきと違うやんかマジで最近さあのピオキングド M 説がさめっちゃ流れてるんだけど、ド M じゃないからね私、オッケーでこのまま上で、ここでさっきのガリガリは抜けれる、いや楽勝だね、もう誕生日だからねもう盛大に祝う感じでいこう、そんなプレゼントいらねえよじゃあここは入ってすぐ左に逃げる、そして上に行こう、こっちが正解だと思いたい、どうかしてチャッカマンする感じだよねきっと、ここは左上叩いてみようか、左上のブロック叩きます、うわこっちなんもないね、じゃあ右行こう、ここでうわ怖い、ここ右叩くね、はい、いやどうなる、そっちじゃあここは一旦叩いてここに避けとこう、右に避けときます、であれ、ポキャーン、このブロック叩くでしょ、で左にバブルが落ちてきて
で左上の雲に乗って逃げとこっか。多分これで回避できるね。で下に行く。分かってますよ私、こんくらいぐらい。あ、鍵がいるのか。鍵はあれ一キャップだもんね。あーなるほど、そこに鍵あるの。右わかる。さっきのツタンところに鍵が隠されてるっぽいね。だからここだね、この上のこの四角んとこ。何？オッケー、ビビった。いや鍵はそのまま出てくると思ったけど、鉄球が出てくんのね。それじゃあ鍵も取ってきたことだしね、このドア入ります。そろそろねゴールも近いと思うんですけど、うわまずい、これ左行った方がまずかった。絶対罠だと思った。それじゃあこのドア入ったら何もしないでおこう。何もしないで右が開けるはず、多分そうでしょ。いやー、はーい、宅急便です。ちょっと待ってくださいね。はい。今さ、いやーってさ本気でさ言った時にさ、あの宅急便が来たんだよね。僕これ実況してるのって玄関がねめちゃくちゃ近いから絶対イルス無理なんだよね。それでもねイルスをかまそうとして、そしたらずっと宅配便の人が〇〇さん〇〇さんっているでしょみたいな感じで言ってくるもんだからさ、いやー出ないわけにはいかなくてさ、すごい恥ずかしかったなっていう話。いやー、それじゃあこのドア入ったらさ、ここに寄っておいたらいい、きっと。多分このブロックが一番安全。来た。で左の中間ポイントはね、多分こっちから行けるんじゃないかな。あーじゃないんだって。待って、どうにかして。え、ゴールがある。左の中間ポイント罠だったんだね。うわ、あそこゴールか。いや宅配便の人もさ、もうちょっとあと10分遅ければさクリアできたのにな。恥ずかしいこと聞かれちゃったな。いや僕アマゾンとかでねめっちゃ買い物するから、もう宅急便の方分かってるんだよね、顔とかも。さてここでボム兵が来て、いや来るでしょ、来てくれるでしょ。あら、こんね、右に行かないけんの。こう来た。でここでボム兵が来て、これでゴールできるはず。来た。ありがとうございます。いやまさかゴールボールがさ消えてるとか思わないよね。いやそういうトロールコースはね初めてでした。で結構前にこのトロールコースを作る天才キングブリングさんがですね、いいねをしたコースで、もうこのよくわけわからないねこの人画面コースがあったと思うんですよ。ザ・ベストトロールエバーっていうコースなんですけど、このコースのあのバージョン2があったんだよね。ほらザ・ベストトロールエバー2、これちょっと気になるんでねやっていきたいと思います。クリア率はね 32.83% で、この前のよりねちょっと低くなってるんだよね。いや楽しみだね。この前の人画面コースがねあんな感じだったから、今回も引っかからないでいきます。なにやるじゃねえか、引っかかってしまったよ。じゃあこっからジャンプしていけばいける。いや短かったけどね、ぜひバージョン3、バージョン4見てみたいですね。はい、それじゃあ今日ラストのトロールコースですね。このコースやっていきますが、マリオメイクアなんちゃらかんちゃら。もう英語はねもうみんな知ってる通り僕読めないんですよ、すいません。フランスの方かな、投稿した人の名前もねわからないんですけど、じゃあここはドッスンは多分来ないと思うんですよね。なんでドア入ります。うわ、ドア入れんね。なに相当しょうもね、罠に引っかかってしまったね。下から行くパターン、下から行ってドアに入る。いや多分これだね。で今走ってドッスンにあのやられるみたいな、多分そんな罠だったと思うんですよ今の。待って、こういうのやめて、こういうのやめて、どうすりゃいいかわからんやんかこんなの。なんだこれ。え、じゃあどうすりゃいいんですかこれ。もう残されたのはもう右行くしかないよね。右行ってドッスン、あ、なんか変わった。わかりました、これで僕は行けます。で、こっから下に行く感じね。うわ、どうしよう。ここは、ここら辺なんもない、なんもないね。じゃあツタに登っていくんですけど、絶対ジャンプはしない。で、あら、キノコがある感じ。
いや、なるほど。多分ね、ブラパの下にブロックが隠されて、多分そこにキノコがある感じ版。だからここにキノコがある。絶対そう。来た。うわ、今日秀才。全然秀才じゃないけどね。じゃあここはジャンプしないでもいいと見せかけて、多分ジャンプしなきゃいけないんじゃないの。そろそろなんかね、あると思う。コイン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 。それじゃあここはダメでした。なんかアイテムかなんかね、そろそろ出てくると思ったんですけど、じゃあここはジャンプしよっかな。うん、ジャンプするしかない。いや、絶対そう、絶対そう。ジャンプして下に落ちると見せかけて、ここにとどまっておこう。はい。なあ、どうすりゃいいんですかこれは。え、あ、分かっちゃった僕。ここのね、ちくわがあるじゃん。このちくわ落としてオンオフする。そしたらパックンが、うわ、危ねえ。絶対やられたと思った。うわ、このまま右行こう。うわ、これで合ってたね。いや、何のためにね、ちくわがあるのかってね、思ったら、ああいうためだったね。うわ、ここは、ジャンプして、もう上の下に登る以外ない。うわー、ちょっと待ってね。うわ、これどうすりゃいいんだろう。これはすぐ左に行けってことかな。行ってきます。うわ、右、ちょ、危ねー。これで合ってた。いや、よかったね。あ、ゴール、今日短いね。うわ、どうしよう、このままゴールでいいのかな。ちょっとジャンプしてみるね。うわ、うまくない。最近マジ金魚避けるのうまいんですよ。ほら、で、多分ここにもある感じでしょ。うわ、なんで避けたんだろう僕は。ゴール前ぐらいさ、やられててさ、なんか美味しい思いしてもいいじゃんか。今日誕生日だよ。はい、それじゃあね、今日はここら辺で終わりたいと思うんですけど、あの、おめでとうございます。どうもありがとうございます。日本語下手くそか。おめでとうございます。どうもありがとうございます。ちょっとやばいね。まあ多分ね、あの、皆さんからあのお祝いのメッセージとかいただくと思うんですけど、この動画を持って言わせていただきました。そしてまだね、ちょっとだけいいかな。7月10日に YouTube ライブを行いたいと思います。いや、めちゃくちゃ久しぶりでね、まあぶっちゃけちょっと緊張してるんですけど、皆さんどうかよかったら遊びに来てください。そして結構多い質問なんですけど、ビオキングさん何歳ですかっていうね、質問多いんですよ。秘密。この動画が良ければグッドボタン、そしてビオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。